本日を与えられました御言葉は、新約聖書ローマの信徒の手紙第13章の1節から7節であります。新約聖書の292ページ下の段になります。新約聖書ローマの信徒の手紙第13章1節、人は皆上に立つ権威に従うべきです。神に由来しない権威はなく、今ある権威はすべて神によって立てられたものだからです。したがって権威に逆らう者は神の定めに背くことになり、背く者は自分の身に裁きを招くでしょう。実際支配者は善を行う者にはそうではないが、悪を行う者には恐ろしい存在です。あなたは権威者を恐れないことを願っている。それなら善を行いなさい。そうすれば権威者から褒められるでしょう。権威者はあなたに善を行わせるために神に仕えるものなのです。しかしもし悪を行えば恐れなければなりません。権威者はいたずらに剣を帯びているのではなく、神に仕える者として悪を行う者に怒りを持って報いるのです。だから怒りを逃れるためだけでなく、良心のためにもこれに従うべきです。あなた方が貢ぎを納めているのもそのためです。権威者は神に仕えるものであり、そのことに励んでいるのです。すべての人々に対して自分の義務を果たしなさい。貢ぎを納めるべき人には貢ぎを納め、税を納めるべき人には税を納め、恐るべき人は恐れ、敬うべき人は敬いなさい。ここまでであります。主イエス・キリストの恵みと平和が今日ここにお集まりのお一人お一人の上に豊かに注がれますように、主の名によって祈ります。アーメン。ローマの信徒の手紙の後半部であります12章以降ですね、15章まで続いていますけれども、信仰をいただいた者の実践的な生活ことが続けて記されております。今日は13章1節から7節のところ、支配者への従順という込み出しが付けられている御言葉であります。大変短い段落でありますけれども、パウロが書きましたたくさんの手紙の中でも大変重要な御言葉であります。そして長いキリスト教会の歴史の中で、多くの議論を呼んできた御言葉でもあります。日本では教会というのは一貫して少数派、マイナーな存在であります。ですから、この教会がですね、この政治権力と覇権争いをするというようなことは、なかった。権力闘争するまでに大きくありませんでした。17世紀に天草四郎に仕切られた領民が原城に立てこもった一揆、キリシタン一揆と呼ばれていますけれども、そういう例がありますが、これは権力闘争ではなくて一揆、反乱であったわけですね。しかしヨーロッパではですね、事情は全く違っていまして、教会は大きな存在でありました。有名なカノッサの屈辱というような教科書に出ている事件ですけれども、世界史の中でさまざまな出来事がありまして、教会は国家権力と対立したり結びついたりしながら歩んで
まいりました。そういう世界の歴史を含めてですね、この教会というもの、信仰者一人一人が上に立つ権威とどう向き合うかということが大変大切なことであります。13章の一節にこう記されております。人は皆上に立つ権威に従うべきです。神に由来しない権威はなく、今ある権威はすべて神によって建てられたものだからです。王様でありますとか、皇帝でありますとか、ローマ教皇も含まれますけれども、権威者ですね。これは神からその権威が投げられたものであってですね、もう神聖にして犯すべからず、そういう論理もここから生まれてきたのであります。しかしですね、このローマの信徒の手紙を今パウロは書いているんですけれども、その時代というのは決して教会は大きな力を持っていなかったんですね。もう日本と同じように本当に小さな少数派でありました。時には迫害される、無視される、そんな存在だったんですね。ですから、この国家との関係ということについて言いますと、むしろキリスト教会が生まれてきた旧約聖書の宗教ですね、ユダヤ教、そのユダヤ教と国家との関係に大きな影響を受けていたと考えられます。当時、パウロの時代はですね、キリスト教会というのはユダヤ教の中の一派と思われていたんですね。ナザレ派ユダヤ教、そんな風にも思われていた。だんだん分かれていくんですけれども、当時のユダヤ教というのはやはりローマ帝国から睨まれていたんですね。たびたび過激な民族主義者が暴動を起こしておりました。圧力を生じる存在だったわけであります。使徒言行録第18章2節と3節に次のように書かれています。開きませんけれどお聞きください。このパウロがコリントの町に着いた頃のことですね。パウロはポンポス州出身のアキラというユダヤ人とその妻プリスキラに出会った。クラウディウス帝が全ユダヤ人をローマから退去させるようにと命令したので、最近イタリアから来たのである。パウロはこの二人を訪ね、職業が同じであったので、彼らの家に住み込んで一緒に仕事をした。その職業はテント作りであった。全ユダヤ人をローマから退去させる命令、これがですね、歴史の中で起きているわけであります。クラウディウス帝というローマ皇帝の時にユダヤ人に追放令が出されたわけですね。つまりユダヤ人がたびたび暴動を起こしている、圧力を生んでいる、都のローマにいては具合が悪いので退去するように、そういう追放令が出ていたわけですね。でちょうどパウロがコリントに滞在している時でありますし、同じ頃にこの手紙も書かれたと思われるんですね。アキラとプリスキラというのはユダヤ人であり、同時にクリスチャンでありました。イエス様を信じる教会のメンバーであったんですね。そういう追放されてきたユダヤ人であるアキラとプリスキラと交わる中で、国家権力と信仰者の関係、クリスチャンがローマ帝国の権威とどう向き合うか、切実な問題であったと思うんですね。ローマ帝国の権威と言いましたけれども、この権威はですね、具体的にはこの税金を取り立てるお役人であるとか、悪い人を捕まえるローマ兵であるとかですね、そういう市民たちが接触しているローマ帝国の関係者ということが大きい意味であると思うんですね。
何も皇帝のことを考えているのではなくて、日常生活で教会員たちが接触するであろう政府や国家の関係の人、そればかりではありませんね。上に立つ人に対してどう接触するかということもここには含まれているんですね。つまり、いろいろな組織があります。学校や職場、町内会もそうかもしれません。いろいろな関係があるけれども、そういう組織、共同体の中で、上下の関係があるわけですね。選ばれて校長先生になった。教師は生徒を教える。そういう上に立つ関係、組織の中で上下の関係、職場の中では係長がいて、課長がいて、部長がいる、そういう職務の命令がそこで下されるわけですけれども、そういう上に立つ権威ということについて、パウロは考えているわけです。何か大きな国家とかですね、そういうことであるよりも、日常生活の問題なんですね。つまり、パウロはですね、例えば家庭の中で親子の関係があって、子供は父と母を敬えと10回で命じられておりますけれども、これをですね、いろんな組織関係の中にも結局は応用しているわけですよね。この世の秩序、そういう中で人々が、私たちが平和に生きていく。そのためにですね、クリスチャンはどうすべきか。つまりそういう上に立てられた権威があって、この世界にさまざまな組織や制度があるという秩序というものが、神によって建てられたものだ、作られたものだということを言っているわけです。2節には、パウロはこう言っております。したがって、権威に逆らう者は、神の裁きに背くことになり、背く者は自分の身に裁きを招くでしょう。上に立つ権威、それを重んじないでですね、これを無視したり、逆らったりするならば、裁きを受けると言われている。で、この裁きというのは、最後の審判における究極の神の裁きという意味ではなくてですね、でこの世で捉えられて裁判にかけられる、あるいはその組織共同体の中で定められた処罰を受ける、そういうことであります。会社の命令があってですね、あなたは明日残業してください。わかりました。ところが一向に従わない。で、繰り返されればですね、処罰を受けることになると思うんですね。あなたはクビです。そういう具体的な裁きであると思いますね。この世界では犯罪を起こせば捕らえられて裁判を受ける。そういう裁きであります。主イエス様を信じるものであって、救いを受けているからといってですね、この世界の秩序に従わなくてもよいということではありません。そうでなくて、むしろ、この世界の秩序の中に、その背後に神様の恵みがある、御心が働いているということを信じるのであります。神学の世界では、一般恩恵というふうに言うんですけれども、神様は悪いものは悪いものにも太陽を昇らせ、雨を注いでくださる。同じようにですね、この世界の秩序というものを神様を作ってくださって、世界が保たれていく、その恵みですね。この恵みは、私たちの罪の許しというようなものを与える特別な恵みではありません。私たちがこの世界で平穏に、心地よく生きていく。世界がずっと続いていく。そのために神様が与えてくださっている恵みなんですね。私たちはですから、国家や会社や学校やさまざまな組織の中で、その秩序を重んじ、規則に従って生活をする。それが神の御心なのだと、こう言っているんですね。昔、
もしれませんけど、学生運動が1970年代、60年代には大変盛んでありまして、あなたは体制派ですか、それとも反体制ですかって問われるということがあったんですね。でそういう目で見ると、キリスト信者はもうはっきり体制派ですね。この作られた秩序の中に神の御心があって、上に立つ者たちに従うということが神の御心だということですから、たとえそこに理不尽なことが、困難なことがあっても、忍耐し法に従っていくということですので、体制派であると言っていると思います。3節、実際支配者は善を行う者にはそうではないが、悪を行う者には恐ろしい存在です。悪を行う、つまり犯罪者にとってですね、権力者は怖い存在になりますけど、そうじゃなければ全く恐ろしくはありません。こう言っているんですね。犯罪を行って逃げ回っている人は、警察官の姿が見ればですね、姿を隠すだけであります。逃げ出そうとする。脱税をしている人の家に税務署がやってきたらですね、恐ろしくなってしまうと思うんですね。でもそういう身に覚えがなければ何も恐れることはないわけです。むしろ良いことを行って生活をしていればですね、何も警察や税務署は怖い存在ではない。むしろ感謝の思いですね。ありがとうございますと言って接することができると思います。善を行えば権威者から褒められるでしょう。こうも書かれております。当時のローマ帝国には善を行った者を表彰する制度があったと言われています。現代でもですね、警察から感謝状をもらうということが行われていますね。未然に特殊詐欺を防いだとかですね、苦難に遭っている人を助けてですね、救急車にすぐ呼んで命を助けた感謝状が行われる、褒められるということでありましょう。そして4節に行きますと、権威者が剣を帯びている、つまり当時のローマですから槍や刀を持つことについて記されています。秩序維持に携わっているローマ兵が槍や刀を持っている。これは神の御心である秩序を維持するために与えられたものだ、こう言っているんですね。つまり犯罪者というのは暴力行為を行ったり不法行為を行いますから、これを阻止し捉えるためにはやはり武力が必要である。そのために槍や刀を持ってですね、いつもそれを訓練してですね、誰よりも上手に使えるように鍛えておく。これが当時のローマ兵でありますね。現代の警察官も銃剣道を学びですね、銃の訓練をしてですね、この武器を正しく使うように励んでおります。そうでなければ不法者に対抗することができない。強盗や殺人犯を抑止することができないわけですね。ですからそのような武器、剣というのは神の御心にかなったこの世界が保たれるために神が与えたものだ、このように言うわけであります。逆に武器を持つ者は一層厳しい倫理観を求められるんだと思うんですね。この世界に対してクリスチャンは責任を与えられているし、組み込まれているということです。イエス様を信じても救われた、天国行きの切符をいただいた、この世とはもう関係ない私たちは山にこもって独自の生活を送る、そうではなくて、この世界で神が与えられた秩序の中で正しく生きていきなさい。パウロはこう進めておりますし、それは神の御心なのであります。神がこの世界に秩序を与えておられる、権威者を立てて世界を支えておられるんですね。私たちはこの法制度、社会秩序というものを
神が立てられたものとして重んじる、尊重する。これが正しいことだ。そのように考えなければなりません。しかしですね、この上に立つ権威に従えと求められるんですけれども、全く無条件に全て盲目的に従えということではない、そうは言っていないんですね。聖書全体でこれはよく見なければなりません。上に立つ権威というか書いてありますね。それは神が立てたものだということですね。そうすると、その権威の上に実は神様がおられるということですね。この世の支配者、王様が一番上ではない、その上に神がおられるということですね。ということは、立てられた人は神様に従わなきゃならないということなんです。これ大事なことだと思うんですね。権力者は何をしてもいい。そうではない。その権力者に盲目的に全て従えということでもありません。権威者はまた神に従う義務を負っておりますね。限界がある。そして、権威者自身が悪を行うとき、それは神に逆らうことになりまして、権威者自身が裁きを受けることは正当なことだ。こう言わなければなりません。そして、5節ではですね、パウロは良心という言葉を使うんですね。だから怒りを逃れるためだけでなく、良心のためにもこれに従うべきです。良心のために従うということですね。つまり積極的にこれをするのは良いことだと信じて上に立つ権威に従う。積極的に従っていくということです。なんか刑罰を受けるからいやいやながらですね、従っておこうか。そうではなくて、その権威者の指示命令というものが、本当にそれが神の御心にかなうものでありですね、社会全体の法制度の中で合法的であるならば、喜んで、むしろその一時を担うものとして、責任を担っていく。そのようにして従うのだ。こう言われておりますね。怒りを逃れるためでなく、良心のためにもこれに従うべきです。神様はこの世界をお作りになっただけでなくて、今も保持しておられます。この世界に善が栄え、悪がなくなるように願って働いておられます。人間の罪がそれに背くことがあります。したがってこの世界は天国ではなくて、さまざまな矛盾や圧力や悪が絶え間なく起こってくる世界でもあります。そのことをわきまえながら、しかし、立てられた秩序の中に神の御心があるということを信じて積極的にそれに仕えていくのであります。すべての人に対して自分の義務を果たしなさいとありまして、この税金のことが語られております。水着と税の2つの言葉があって、他の聖書では税金と関税というふうにも訳されております。水着というのは直接納める金品ですね。帝国の総督に酒税人を通して税金を納める。これが水着ですね。それ以外に、この通行税とか、関税、物品税のようなものがありました。物を売る人が税金を上乗せして売って、それをローマ総督に納める。いずれにしても税金ですね。直接税、間接税、喜んで税金の納めを書いております。そして、恐るべき人を恐れる。敬うべき人を敬うのであります。さまざまな関係の中で私たちは生活していると思います。
上に立つ人には従う。上に立つ人を尊敬する。恐れる。これが主にあるキリスト者の生活だと言っておりますけれども、先ほど言いましたように、明確に神の御心にかなわないことをですね、求めてきたときにどうするかということですね。でこれはですね、旧約聖書にも多くの例があります。つまり、預言者が時に権力者から語ることを禁じられるんですね。でも、イザヤやエレミヤは語り続けたわけであります。あるいは、使徒言行録の第5章、エルサレム神殿のソロモンの回廊で、初代教会は福音を述べ伝えていたんですね。イエス・キリストを述べ伝えていた。イエスを信じれば、私たちは救われます。こういうふうに伝道していた。そういう人たちの姿が描かれていますけれども、そこにユダヤ教サドカイ派の人たちが妬みに燃えて立ち上がってやってくるわけですね。人たちを捕らえて牢に放り込むんです。投獄する。そうすると夜中に主の天使が牢の手を開けてですね、彼らを解放する。で、人たちはどうしたかというと、逃げていったんじゃなくて、牢屋の外でまた福音を述べ伝え出すんですね。さらにイエス様を述べ伝えたので、もう一度捕らえられてしまう。そして裁判にかけられますね。で、大祭司が判決を下します。イエス・キリストについて語ってはならないと言ったではないかと問いただしまして、殺害しようとするんですけれども、裁判官の中で、ローマ帝国の権威を委ねられたユダヤ人の議会の中で、ガマリエルという人がですね、本当に神の御心に背くんだったら自然に滅んでいくだろうというふうに演説しまして、結局ですね、鞭打ちを受けて解放されるんですね。でも、キリストが語ってはいけないと言うんですけれども、ペテロの人たちはこう言ったんですね。人間に従うよりも神に従わなくてはなりません。使徒言行録第5章29節の御言葉です。この使徒言行録第5章29節、この言葉と今朝私たちが聞いておりますローマの信徒の手紙第13章1節と7節、これをですね、いつもセットにして覚えなさい。ずーっと聞かされてきました。これは教会の中で伝統的にこの2つの言葉を補うものとしてですね、私たちは覚えておかなければならないんですね。人間に従うよりも神に従わなきゃなりません。じゃあいつも人間に背いていいか、そうじゃなくて、神の立てた秩序の中で上に立つ権威に従いなさい。しかし、その人が明確に神の御心にかなわないことを命じるならば、人間に従うよりも神に従わなければなりません。これがですね、私たちキリスト者がこの世界で生きていくときに重んじなければならないことであります。第二次世界大戦中のことでありますが、内村勘三の弟子でありました正池仁という無教会の指導者がおりました。大学の先生をしていたんですけれども、戦争に反対する言説をしたために結局職を追われることになるんですが、自分でその無教会のグループを主催していたわけですね。そのお弟子さんといいますか、会員の人だと思いますけれども、兵隊に行くことになった若い友人というふうにこの人は書いているんですけれども、友人から手紙が来た、そのお弟子さんから手紙が来た。ある牧師がローマの信徒の手紙第13章を引用して、
何によらず天皇の命令に従わなくてはならぬというふうに書いていますが、果たしてどうなのでしょうか。こういう手紙が来たというんですね。で、正行先生は、聖書にはそういう句もあるが、また使徒言行録5章29節のような句もあるというふうに書いて返事を送ったそうであります。で、その友人が、お弟子さんがですね、中国から帰ってきまして、先生と話をしたそうなんですね。その人はですね、中国で、とんでもないことを命じられたわけですね。つまり上官から重装といいまして、鉄砲の先柄になっている武器がありますけれども、それを訓練するんですが、その訓練の時にですね、中国人の捕虜を柱に縛り付けて、みんなでそれを刺す、そういう訓練をですね、命じられたというんですね。で、その人はですね、この正行先生の言葉が心にありましたから、使徒言行録5章29節をもう念じながらですね、上官に、私はできません。そんなひどいことはできません。と言って、加わらなかった。これはもう、とてつもない力が殴られてですね、もう、ボロボロに体がなってしまう。そして、その人はそれ以降、幹部候補生の特権を奪われてしまったというんですね。で、正行先生はその話を聞いて、本当に喜んでですね、よく人の命令ではなく、神の命令に従ってくれました。こう言ったそうですね。キリスト者がこの世界に存在するということは、大きな意味があることなのではないでしょうか。その人は結局、上官からひどく殴られてしまって、不利益を受けました。でも、神様は喜んでくださったと思うんですね。私たちは目先の不利益があったとしても、時に人間に従うよりは、神に従わなくてはなりませんという御言葉に励まされて、上に立つ権威に命じられたことをしない、そういうこともあるのだ。このことを覚えておきたいと思いますね。これは小さいこと、細かいことも含めてですね、実は私たちがこの規模や大小のことは別にして、生きていく中で限りなくあると思うんですね。いろんなことをしなきゃならない。これをしたときに、本当にいいんだろうか。自問自答することがあるんだと思うんですね。そういう罪にまみれたこの世界に生きるからこそですね、私たちは自分自身が罪を犯すことがないように、そして上に立つ権威に従うんですけれども、時に従ってはならないこともある。その時に不利益を受けるかもしれません。牧師であるならば、天皇陛下よりも神様の方が偉いと言ったら、投獄される時代もあった。しかしその不利益を甘んじて受けて、神に従うということが正しい。そういう例もあると思うんですね。私たちの生活というものが、結局そういうせめぎ合いの中で生きていくわけですね。良かれと思っていろんなことをしますけれども、あるいは組織がさまざまな団体の秩序の中で定められたことであったとしてもですね、何かそこに良心のとどめを感じながらすることがあるかもしれない。できる範囲の精一杯ですね、法の枠内で一番良い方法を取るという選択だってできると思うんですね。そういう具体的なことなのであります。天国に行けば、そういうせめぎ合いは全くなくなると思います。天国では国家も警察もない、いらないですね。もうすべて
神の御心が完全に成立して、永遠に神を崇め礼拝する天の御国の生活ですね。およそ罪というものがなくなるまで、この世界がまだ完成された神の国でない限り、私たちはさまざまな葛藤や悩みや問いかけをしながら生きていくのではないかと思います。安定した世界が保たれるために、力に裏打ちされた権威は絶対的に必要であります。国家というものがなければ、この世界は保たれていきません。それは神の立てたもうた恵みの中での秩序である、このことを覚えたいんですね。現在、新型コロナウイルスの感染症の問題が全世界に広がっておりますが、私たちそこでやっぱり国家というものの存在をですね、改めて覚えたんだと思うんですね。国家が国民一人一人にワクチンを打つように、行政を全部動かしてですね、その権限を行使する。国家がなければ、それはできないことでありましょう。多くの対策は国家単位で進められているんですね。ですから、あの国とあの国とこの国、どれが一番感染者を抑えたかという星取り表みたいな順番をつけられるわけですけれども、日本はじゃあ何になっているのか、いろんなことを考えますけれども、やっぱりそういう国という存在、権力という存在、これは神の恵みの中でなされていることではないかと思います。国家の潜在を神は許してくださっているし、神自身がその秩序を保っていてくださるのであります。今週また私たちは改めてこの世界の中で歩みを進めてまいります。さまざまな方々と関係を持つことだと思います。その時に上に立つ権威を重んじ、恐るべき人を恐れ、敬うべき人を敬いながら、しかし同時に人間に従うよりは神に従わなくてはなりません。このように心に留めなければならないこともある。2つのことを覚えながら歩んでいきたいものだと思います。パウロは12章2節でこう書きました。あなた方はこの世に倣ってはなりません。むしろ心を新たにして自分を変えていただき、何が神の御心であるか、何が良いことで神に喜ばれ、また完全なことであるかをわきまえるようになりなさい。いつも考えて行動しなさい。こう命じられているんですね。これは一種の信仰の戦いだと思います。この世でいろんな人たちと関係をしていく。あるいは税金を納めたり、信号ルールを持って赤信号に止まるとか、小さなことから大きなことまで全部含まれております。この世にある限り、そのせめぎ合いが続いていきますけれども、しかし神様が道を指し示してくださるのです。お祈りをいたします。天地万物の作り主であり、今も生きておられる生ける誠の神、あなたが与えくださいましたこの世界のさまざまな秩序、権威の中で私たちは恵みを受け、良心に従ってそれに積極的に参与し、従ってまいります。しかし同時にまた、上に立つ者が明確な悪を行うとき、それに従うことができないこともある、そのことを覚えながら、小さなことから大きなことまで一つ一つ、何が神の御心にかなうことか、神に喜ばれることを吟味しながら歩んでいくことができますようお願いをいたします。感謝してイエス様の皆によって祈ります。アーメン。
では生産式を行います。配散の奉仕を大森正義にと私が語ります。